リエゴ参加は、期限が1820年から1823年のスペイン立憲革命にある歌で、ラファエルデル・リエゴ大佐を称えて名付けられた。この歌は自由主義の3年間、第1共和制、第2共和制に、スペイン国家であった。2003年に、オーストラリアで行われた、デビスカップ決勝戦で、リエゴ参加が間違えて、現在の国家の国王更新曲の代わりに、 演奏された。オーストラリアの担当者は演奏者に提供された CD が間違っていると主張したが、スペインの担当部門は公式に抗議した。スペイン人の間でその時出典の怪しい参加が一般的であった。元の歌詞は、教会と特に君主のために、共和制スペインが嫌がることに触れている。スペイン内戦と後のフランコの独裁時代、出典の怪しい歌詞が、 かつての人気を取り戻し、まず共和国政府の支持者により、後に反フランコ派が使った。こうした歌詞は多くの人々が、特に若い世代にリエゴ参加の本当の歌詞だと思うほどに非常に人気がある。ありがとうございます。